朝起きて口がカラカラになっていませんか？それ CPAP ユーザーのあるあるかもしれません。口の渇き、顔に残るマスクの跡、気づいたらマスクが外れている朝、いくつ当てはまりますか？口の渇きは口から空気が漏れているサインかもしれません。跡が残るのは締めすぎのことも。マスクが外れるのも実は体からの小さなサインです。またやってしまったではなく、気づけたことが一歩前進です。症状別の見直しポイント、詳しくは本編で解説しています。